この衝撃的な瞬間をご覧ください。男性が愛犬と道を通りかかったその時でした。突然近くの住宅の門が開き、アメリカンブリーが通りすがりのワンちゃんに向かって飛び出してきたのです。飼い主の女性が即座に止まれと命じ、一瞬ひるんだものの再び前へ突き進もうとする犬。すると次の瞬間、女性は怪我や服が汚れることなど一切気にせず、硬いアスファルトの上へ自らの全身を投げ出しました。腕の力だけで抑え込むのではなく、自分の体重を地面に力いっぱい叩きつけることで最も確実な方法で愛犬を制止したのです。一見すると荒々しい抑え込みに見えますが、愛犬が事故を起こして傷つくのを防ごうと必死に守り抜いた愛の行動にも感じられますよね。どんなアクション映画よりも息を飲む本当にかっこよい瞬間でした。